はい、それでは 12AU7 シングル DC アンプの制作第1回目の後編スタートしたいと思います。今回はですね、実際に回路の設計を行っていきたいと思います。まず電力増幅部ですけれども、こちらですね、温故知新ということで、今ご覧いただいているのはジェネラルエレクトリック社の昔のデータシートですけれども、そこに、AQ アンプの動作例が記載されています。プレート電圧 250V、バイアス電圧がマイナス 8.5V で、そして負荷抵抗が 7.7kΩ というふうにすると、だいたい 10.5mA 流れますねというふうな記載があります。まあですね、今 7.7kΩ ぴったりの出力トランスというのは手に入りませんので、一番近い 7kΩ の出力トランスを想定して、細かい設計を進めていきたいと思います。はい、ではですね、まず負荷抵抗を決めるプロセスですけれども、先ほど申しました通り、昔のデータシートの値に一番近い 7kΩ の出力トランスを使っていきたいと思います。そしてですね、計算のスタートラインは、先ほどのティピカルオペレーションに書いてあった、250V プレート電圧で、プレート電流が 10.5mA のところをスタートラインにしたいと思います。ですので、まずそこに、バッテンマークを書きますと。そしてですね、この 10.5mA が負荷抵抗に流れますと、そこで、電圧効果 73.5V 起こっていることになりますので、交流的な見かけの電源電圧は 323.5V ということになります。そしてですね、この 323.5V が全く電圧降下せずにそのままプレートにかかっている状態、すなわち、プレート電流が 0mA の状態というのをここに、バッテンマーク書いていきます。続いてですね、この負荷抵抗で全て電圧降下してしまってプレートには0ボルトしかかかっていない状況、この時ですね、電流は 46.2mA 流れているということになるはずですので、この部分にですね、バッテンマークを書いて、この3つのバッテンを結んでいくと、これが 7kΩ のロードラインの傾きということになります。こちらですね、次に、グリッドを振る中点のグリッドの電圧と、グリッドの振り幅を決めていくんですけれども、ティピカルオペレーションにありましたマイナス 8.5V を中心にプラスマイナス 8.5V 振るということで、どれぐらい電力が得られるのか計算してみますと、はい、グリッド電圧プラスマイナス 8.5V 振りますと、それに伴って出力電圧は、145V ピークトゥーピークで変化します。それに伴って電流プレート電流は 21.5mA ピークトゥーピークで、変化するということが読み取れますので、それらを掛け合わせていきますと、0.39W 約 0.4W 出力が得られそうだということになりますし、このグリッドの中点のところですね、静止状態のバッテンマークのところは、この規定のですね、プレート損失よりも下回っているところに印が付けられていますので、真空管にも安全な設計ということになるかと思いますので、電力増幅部はこれで進めていきたいと思います。引き続いて電圧増幅部なんですけれども、こちらもですね、データシートの中にある、この抵抗負荷の場合ですね、トランスですとかコンデンサーではなくて、普通の抵抗を負荷につけた場合の、使用例というのが載っていまして、これを見ていきますとですね、だいたいここにその負荷抵抗の値があって、100キロオームですとか240キロオームですとか510キロオーム、こういったものが選ばれてますので、まず、仮置きでですね、100キロオームというふうにして進めていきます。それからですね、これ今後
直結アンプ DC アンプで進めていきますので、前段のですね電圧増幅部のプレートの電圧をあまり高くしてしまいますとですね、今度後段の電力増幅部のプレート電圧もどんどん高くなっていくということで、そうすると、まあ、電源トランスの選び方がですね難しくなっていくということで、なるべくこの前段電圧増幅部のですねプレート電圧は低めに設定したいということで、 100V 以下ぐらいを狙っていきたいというふうに思います。それからですね、録音レベルの低い昔の音源、CD であっても十分な出力が得られるように、グリッド電圧の振り幅がプラスマイナス 1V ぐらいでも、まあ、十分、期待する出力が得られる、期待する出力というのは、まあ、プラスマイナス 8.5V 以上なんですけれども、まあ、こういったものが得られるようにしたいと、こういう条件で設計を進めていきたいと思います。そうしますとですね、過去のそのデータシートにあるバイアス電圧とそれからプレート電流の関係を示したグラフ、この中でですね、まあ、実はこれかなりいろいろ試行錯誤した上なんですけれども、プレートの電圧を 70V でバイアスをマイナス 2V ぐらいにすると 2.5mA のプレート電流が流れるというふうになるんですけれども、そうしてですねこの 100kΩ の負荷抵抗をぶら下げますと、必要となる B 電源が 322V というふうになりまして、なんでしょうね、高段の電力増幅部のプレート電圧から想定される電源電圧と、まあ、かなり近い値になるんじゃないかなというふうに想定されます。はい、これでですね、電圧増幅部のロードラインを引いてみますと、マイナス 2V のところを中心にプラスマイナス 1V をグリッドを振りますと、出力電圧がピークトゥピーク 30V ですね、70V を中心に 52V から 80V ぐらいという出力が得られそうな風に読み取れますので、期待する動作はこれで実現できるのかなというふうに思います。はい、この電圧増幅部、電力増幅部を合わせて記載したものが、まあ、こちらになります。真空管周りの設計ということで、繰り返しになりますけれども、電圧増幅部はプレート電圧が 72V、 そして、バイアス電圧が 2V 欲しいですから、ここの、ところを 2V で、ここ 0V というふうにすると 2.5mA ぐらい流れますということで、ここの負荷抵抗にも 2.5mA が流れるので、電源電圧としては 322V が欲しくなりますねということになります。そしてここの前段のプレート電圧が 72V ということで、そこから 8.5V のバイアスをかけたもので 80.5V、こちらがこの仮想度のところにかかってくるようにして、そこからの 250V をプレート電圧を稼ぐということで、プレート部分には 330.5V かかると。そうするとですね、だいたい B 電源、電力増幅部の B 電源としては 340V 前後があればいいんじゃないかなというふうな設計になってきます。ではですね、この 340V ぐらいの B 電源を得るための電源部ですけれども、この 340V 以上の B 電源が欲しいですねと。なんですけれども、今回小型のアンプを目指してますから、できるだけ小さい電源トランスを選びたいですね。そして今回選んでいる 12AU7 という真空管がですね、もともと電圧増幅用に作られたものですから、そんなにガンガンプレート電流が流れるわけではなくって、ステレオの回路全体で 30mA よりも下回るぐらいの電流量で、十分であるということがわかります。そうするとですね、東映変声機さんというトランスの、メーカーさん、販売店があるんですけれども、ここに P50N という電源トランスがありまして、これはですね 175V、185V のタップがついてまして、そこから最大 80mA の電流が取れますねというふうに記載があります。
で、これをですね使って倍電圧整流回路というものを組みますと、こういうふうにダイオード2個と、それからコンデンサー2個で作るんですけども、このタップの電圧のですね倍以上の電圧が取れるという不思議な電源電圧整流回路になっています。ただですね電圧が倍になる分当然なんですけれども、その出力の電流量は最大値が半分ぐらいになるということで、まあそれでも 40mAぐらいは取れそうなので、今回の回路の必要とする分は十分に賄えるんじゃないかなというふうに思います。ということで、今回この P50N、という東洋編成機さんで手に入る電源トランスをベースにしてですね、あとチョークコイル、それから出力トランスも、同じ東洋編成機さんで売っている、まあ、出力トランスであれば、こちらがですね1ジガが7キロオームのもの、そして、チョークコイルはですね、まあ、4ヘンリーで最大が60ミリアンペア流せるようなもの、こちらを選んで、全体のラフな設計というものを行ってみました。はい、この部分にはですね、スイッチを入れた直後にですね、あまりにも高い電圧がこのグリッドにかかるのを防ぐためのブリーダー抵抗というのもつけておきました。はい、このですね回路図に沿って次回以降部品を購入していきたいというふうに思います。